さあ今回のここならええやんは葛城市でございます。近鉄大間寺駅に来ております。今日はこの葛城市をブラブラっと、なんかね、新しくカフェがオープンした、ものすごい話題だそうです。ちょっと行ってみましょうか。カフェと話か似合うかな。ちょっと葛城山めちゃめちゃ綺麗に見えるよこれね。えやっぱり天気がいい、そして青空、葛城山綺麗に見える。ただ一つだけ言うなら暑い、以上暑い。これすごいね、エアストリームって書いて、なんやこれ、おしゃれやな。あ、キャンピングカーかこれ。うわおしゃれ、なんかこんなんすごくない、めっちゃおしゃれやん。雑貨屋さん、雑貨いっぱいあるね。これちゃう、これカフェやわ、ほらね。ちょっと行ってみましょうか。そう、ちょっと入っていきましょうか。ほらほら、やっぱりそら、かき氷うまそうやなこれ。ええやん。あ、ここも中、あ、なんかキッチンみたいなのあるわ。あ、ほらほら、バーガー、バーガー、あ、いいね。やっぱり雰囲気がちょっとアメリカンな感じするから。ええ。何これ、サモエドカフェ、これなんて読むやろ、後でお聞きしよう。 AL なんかな、オール、ある。いや、何やろこれ、モフモフ、ニコニコやって。サモエドちゃんとの触れ合いに伴う怪我、この子らと触れ合うっていうことか、そういうこと。わあすごいな。あ、ええやん、この抜け感いいですね。あ、可愛らしい。見てこれ、水色と白がベースで。こんにちは。こんにちは。どうも、失礼します。これで何て読むんですか。あるって読みます。サモエドカフェあるね、私オープニングで言った3つ目が正解かな、サモエドカフェあるさんこれサモエドっていうのはどういうことなんですか。ワンちゃんの種類になりますね。サモエドっていう犬種が出るんですか。そうですね、はい、ロシアのシベリアの方のワンちゃんで、あの寒い国のワンちゃんなんで、結構毛がモフモフしてて、で真っ白で可愛いワンちゃんになりますね。へー、ちなみにこれ今なぎさくんとかいっぱい書いてますけど、3月生まれのなぎくん、めいちゃん、福子になります。でここが3兄弟になります。お母さんとお父さんが一緒っていう。はいはいはい、はい、いやそりゃそうでしょそりゃそうでしょ、はい、そうじゃなかったらちょっとドキドキしますね。どういう、あれどういう関係みたいな、うん、で、こちらがふわりちゃんとつむちゃんになりますね、はい、こちらは姉妹になります。姉妹になる、はい、5ヶ月と4ヶ月になるので、まだまだ子犬ちゃんになりますね。こんなんなんだ。そうなんです。あ、お客さんいてあるやんか、はい、どうもすいません、こんにちは。じゃあすいません、どうぞ。ちょっと待って、ちょっと待ってくださいよ。ちょっと手の消毒、ね、手の消毒ね、手の消毒だけね。うわ、す、あ、こんな、あ、すごいすごい。こん、あの警戒心ってあんまりないんですか。そうですね、あの人懐っこいワンちゃんになるんで、もう人が大好きなんで。ほらほら、はい、そうなんですよ。見てこれ大人気落語界でもお客さんこれぐらいあったかく見てよ俺のこの子は何ちゃん。ふわりちゃんになります。ふわりちゃん、はい、ふわりちゃん、ふわりちゃん、かわいいね、かわいい。あ、この子男の子やろ。はい、その子が一番大きくてなぎくんになります。なぎくんか、なぎくん、ほら、なぎくん、なぎ、あら、なぎくん、あんまりカメラ映ったらダメ、これおっちゃんのカメラだから1時間ご予約されてきはる。そうですね、55分になるんですけれども、はいはい、その間触ってもらったり写真撮ってもらったりっていう感じですね、はい、一番のその禁止事項っていうのはどういうこと。あの抱っことかは、あ、抱っこダメなの。そうですね、結構もう大きくなってるんで、結構重たいんでちょっと落としちゃったりしたら怖いので。あ、そうか、はい、そうなんです。ちょっとお話聞きましょうよね。癒し効果抜群で。ああ、そう、なんか嫌なことあった最近。仕事。仕事あった。ああ、そう、もう吐き出しちゃいなよ今。なんか夜勤があるんで、うん、それが眠たくて。夜勤が眠たい、おい、もふもふさせたれよ夜勤眠たいねんて、お姉ちゃん。
これなんですか、これ。おやつのガチャガチャになるんです。うん、で中にあのワンちゃんたちのおやつが入ってるんで、お座りとお手と今鼻タッチができるんで。なるほど。はい。はい、入れまして。あ、こんな感じなんだ。はい、そうなんです。中におやつ入ってるんで、はい、お座り、お手、はい、鼻タッチ、はい、っていうのをしてもらいます。すごい、すごい、すごい。お座りは？お座り、はい、お手。はい、落語界で誰が一番面白い？笑福亭てっぺい。あ、素晴らしい。はい、あげる。はい、よし、よくできました。上手にって言ってくれるな、嬉しいな。鶴瓶超えた。嬉しいな。お座り、はい、お手。はい、よいしょ、二人ともやったな。よっしゃ、じゃあ二人下げよう。はい、よっしゃ。賢いね。うわ、賢いね。うん、これあかん、マイク、マイク、マイクダメだ、マイクダメだ、マイクダメだ、マイク返して、マイク、マイク、あー、よかった、よかった、これはおやつじゃないの。わー、嬉しい、息子と娘こんなしてくれんから嬉しい、あー、嬉しい、嬉しいよ。あー、いないいない、めっちゃ人懐っこい、すごいね。抱っこしてもらいます、はい、でこっちの手はちょっとお股に入れる感じです。お股に入れる、はい、はい、でそういう感じで写真撮らせていただきます。いいね。ズーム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 。いいよ、いい、いいね。ひとときだけど、おっさん忘れれます。これはいい、癒されるね。あの、なんて僕は汚い世界にいてたんだということを再確認します。やっぱりね、さっきおっしゃってたようにカフェここにあるということなので、お食事もして帰りたいなってなもんですよ。すいません、じゃあ、はい、こういうふうに中入れるんだ。はい、ここではどういうものをいただけるんですか？ハンバーガーがメインで販売させていただいてまして、はあ、あとはホットドッグやクロワッサンなどもお召し上がりいただけます、はい、ちなみにハンバーガーでもいろんな種類ありますけど、おすすめはチーズバーガーか、あと照り焼きも自家製で作っていて、うん、結構人気があります。へー、じゃあちょっとせっかくですんで、じゃあおすすめいただこうかな、はい、ありがとうございます。チーズバーガー、はい、チーズバーガーで、はい、なんでアメリカスタイルだって、アメリカスタイルで言うたら惹かれるんですか？おかしくないですか、今の。すいません。来ました、チーズバーガーになります。もうこれはもう間違いないですよね。はい、間違いないハンバーガー、はい、いただきます。ちょっと今度もいいですよ、バーガーを。バーガー、ね、バーガーを、はい、ポテトうまいやん。おいしいですか？うわぁ、すごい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 。うまい。よかったです。このバンズの食感もいいですね。あ、はい、柔らかすぎず、硬すぎず、外カリッとしててふわっとしてるバンズです。で、肉肉したなんて、はい、力強いわ。これはおいしい。これでコーラ。はい、もう体脂肪なんて気にしません。めちゃめちゃうまい。どうも今日はありがとうございました。ありがとうございました。